いらっしゃい。よく来たね。外は暑かっただろう。まずはそこの丸椅子にかけて、ああ、何か飲み物を用意すればよかったかな。気が利かなくて申し訳ないね。何はともあれ、先に色々と説明をした方がいいかな。来たばかりで何が何だかわからないだろうしね。 ここが君がこれからしばらく過ごすことになる部屋だよ少し狭いけどまあ問題はないよね軽く自己紹介をしておこうか僕は月島明と学科まあそうだね絵を描いて暮らしてる実際は描くより遊んでる時間の方が多いかもしれないね 名前は聞いたことがある <laughs> そうそれはありがとうそれがお世辞じゃないといいんだけど何か質問はあるかなこれから僕とずっと顔をつき合わせているわけだから知りたいことがあったら答えておくよあああまり日本人っぽくないああそうかもしれない 僕の父はアメリカ人でね。でも、日本生まれの日本育ちだから大丈夫。英語よりも日本語の方が堪能だよ。ジャスティンって名前もあるけど、まあ、それはいいよね。他には何か聞きたいことはあるかな年齢随分とくだらないことを。いや、何でもないよ。 年は四十五歳。まあ、おじさんだね。彼女いないよ。本当に。独身で、結婚歴もない。じゃあ、質問タイムはそろそろ終わりにして、本題に入ろうか。それじゃあ、服を脱いで。えどうしてそんなに驚いてるの君は、 ここへ何をするつもりで来たわけモデルああ、そうか。エージェントはそれしか言わなかったのか。だから、脱ぐ必要があるとは思ってなかったわけだね。では、脱げないそう。じゃあ、君をここに置いておくわけにはいかないね。先払いしたお金も返してもらわなきゃいけない。 それは困る。もう支払いに使ってしまったから。それは君の事情だよね。僕には僕の事情がある。そして、僕の事情には君の事情は関係ない。服を着たままでいいなら、最初からそんな要求はしないよ。それに、報酬もそれなりのものだったろう。 必ず返すから少し待ってほしい。か。わかった。どれくらい待とうか。一ヶ月二ヶ月十 <laughs> 年話にならないね。君は十年かかって返さなきゃいけないような額の金を僕から受け取っておいて、契約書も担保もなしに返済するから許せというのか それは、あまりに僕を馬鹿にした話だね。まあ、それぐらい差し迫っていたから、君は内容もよく確認せず、仕事を引き受けたんだろうけど。僕は君と無担保で、十年のローン返済契約を結ぶ気はないよ。どこか他のところから借りてでも返してもらう。それができないなら、 僕の仕事を引き受けるしかないねどうする僕はどちらでも構わないよあの報酬なら他にやりたい人間はいるし <laughs> やる気になったそうじゃあ脱いでよ言っておくけど今のやりとりで僕の気分はそれなりに害されてるからね 多少要求が過激になっても、それは諦めてほしいな。<laughs> そんなに怯えた顔をしなくても大丈夫だよ。殺したりはしない。ただ、君は僕の中に刻まれるだけだよ。モチベーションのためにね。じゃあ、脱いで。僕はここで見てるから。ああ。 できればこの辺りに来てくれないかなそう、そこ。イーゼル越しに僕が君を見てられるようにね。あ、それでいいよ。じゃあ、始めてくれるかな別に、脱ぐだけだよ。今のところは、それ以外を要求してない。悪いけど、僕の方を向いて脱いでくれる それじゃあ全く見えないよそう、それでいい。恥ずかしいのはわかるけど、僕はこのために君にお金を払ったからね。ふっ、いいね。恥ずかしそうな顔。だんだん動きが緩慢になっていくって。さあ、あとは下着だけだね。ああ。 背中のラインも見たいな今度は後ろを向いて脱いでよブラを外す姿って前からより後ろからの方がセクシーでいいよねどうしたのさあ脱いで今更ためらう姿も悪くはないけど僕は中途半端は好きじゃないんだそうブラは外したね 次はショーツだ。ああ。今度は随分思い切りがいいね。脱いだ服は下着も全部、そこのボックスに入れておいてくれるかな。そう。その壁に備え付けの引き出しがあるだろう。僕は、視界に余計なものが入るのが嫌な立ちでね。そう。ありがとう。 じゃあ、またさっきの場所に立って。そう、そこ。今度は、僕の方を向いて。何も隠さなくていいのに。女性の体は美しいよ。隅から隅まで。どこも隠す必要がないくらいに。だから、その。 体を隠してる腕をどけてよ。腕は体の横に。聞こえなかった腕は体の横。そう。そんな感じで。まずは、君の全体像を見なきゃね。ああ。いいね。シンプルにいいラインをしてる。割と好みだよ。 見るだけじゃ満足できないかもしれないね。じゃあ、もう一度後ろを向いて。ああ、いいね。その背中から腰にかけてのライン。お尻から太もも。ねえ、ちょっと髪を上げて、うなじを見せてくれないかな。女性のうなじは本当に、そそるね。 後ろから抱きしめてキスをしたいくらいだよいやキスじゃ足りないななめてもいいだろう <laughs> 冗談に聞こえたかな割と本気なんだけどダメかい